はい、皆さんこんにちは。今日はですね、レンサービレッジプレミアムアウトレットそこに来ています。都心からですね、だいたいドライブして1時間ぐらいになります。今日はドクター Y in Boston ことユダ犬僕日本にいる時からの知り合いで、今日はありがとうございます。いえいえ、ユダ犬はですね、あんまりスニーカーとか今まで興味を、持ってこなかったの、まさしくナイキとかジョーダンとかあんまり履いてこなかったようなんですけど、そんな彼にですね、今日このアウトレットでスニーカーの良さを少しでも味わってもらえることができたらなと思っています。じゃあ今日はドクター H にちょっと教わりながら靴を選びたいと思います。ぜひ行ってみましょう。早速行きましょう。ジョーダンシリーズの中の、ジョーダンレガシー312っていうのは向こうからこっちまでかけてるとあるわけですけど、これとか、エナメルで金メッシュでエレファントで結構かっこいいなと思いますけど、どうでしょうか。基本的にはバスケットシューズだけど普段使いするような感じ。普段使いするそんな感じの感じで使うことが多いですね。中で履いてる人はあまり見たことないですけど、履けなくもないですね。オールエレファントかっこいいね。かっこいいね、値段もやっぱり安いね。これとか普段使いでも、これ普段使いでね、だいぶ履きやすそうな感じがね、このフロントのベルクラ僕結構好きですね、この辺のアッパーの感じとかナイキのソーシュの感じとか、この辺がジョーダン1に近い感じがしますね。後ろのこのエレファントのところとかは、ジョーダン3に近い、いろんなこうジョーダンシリーズ の、要素が含まれている靴に感じます、これが90度、これが65度。これ安いね、かっこいいよね、このブルーのヌバックでマーズって書いてあって、これも本当普段使いの靴です、ね、これはそんなに派手じゃないしね、普段使いするにはそう、モノトーンだし使いやすいと思う、先生の今日の格好にも合うと思いますよ、どっちかというと僕に近いよね、そう僕も結構この辺全部乾燥だな、大体85度。これもここがビジブルエアで、そのベルクロ素材で、なんか近未来的なバスケットボールシューズという形ですね。昔からこのフォースボックスっていう靴自体はあって、でそれがこう進化してこの形にもついて、昔からこうベルクロとビジブルエアっていうのはもう引き継がれてるんです、僕が本当に中1の時にバスケットを始めた時からこの靴の昔の原型というのは、そうなんですね。これはね、素材がジョーダン29の時の素材にすごく似ていて、なんて靴なんだろう、ジョーダン B フライという靴ですね、これね、柄はかっこいいですね、セメントなんだけど、アッパーがこう柔らかい素材で、ニット素材ですね、これね、ソールはこんな感じです、おしゃれな、80ドル安いです。これもジョーダン13に非常に似た形をしています、円形ではなくてちょっと三角っぽい形になっていますね。ここのね、ソールの形がジョーダン13っていうのをモチーフにしている、ちょっとクマみたいな感じ。僕はこの形すごい好きで、あとこの素材感、アッパーの素材感とかもジョーダン13に近いベルクロ素材ですね。最初はちょっとこの形なんていうか受け入れられないかもしれないんだけど、だんだんこのね、ちょっとクマっぽい雰囲気がハマってくると、だんだんね、このまん丸い感じが、そうそう、まん丸い感じがね、僕は結構好きです、これはジョーダンブラックキャットかっこいいじゃないですか。これとか葉っぱがニット素材でビジブルウェアで、これなんか普段使いに普段使いにもいけそうな感じですね。78ミリと70ドル、この辺の靴って通気性ってどうなの？いや、いいと思いますよ。このメッシュの通気性っていうのは、例えばこう汗を吸ったりしても割と乾きやすいし、足に馴染みやすいんですよね、素材感として。やっぱりね、仕事に使うにするとこう通気性がね、通気性が大事だね、履いててこうやっぱ楽な通気性もいい。
大好きなんですよ、はいはい、これはやっぱりすごくいいモデルで、あの本当に中履きのバスケットシューズとしては左とバランスが取れて、まあ推奨したいです。これはやっぱり唯一100ドルを超えてきましたね。110ドルですね。この間買った靴とは違う靴、この間、まあまあ僕、うん、僕が買ったやつ、そう、僕が買ったやつ、そう、買ったやつ、これの4違い履いてます、今で、これおすすめです。後ろに根がついてます。まあデザインですね、こういうデザインですね、うん、この辺とかどうですか、これこれは160ドル、これだけはちょっとアウトレット価格ではないですね。うん、やっぱり人気なのかな、この価格帯でも買ってくれる人がいるということで、うん、攻めてる感じですね。まあ、ちょっと普段使いでしょ。これとか、これ N7 だから、うん、ごくごく最近出たやつですね、これ。エアズームダウンロック N7。うん、N7 っていうのは、あのネイティブアメリカンとかアボリジニの人たちを、うん、まあ、救援する、そういう企画。うん、まあ、アメリカでやってる企画ですね。黄色い柄がなんかかっこいい、ね、これアボリジニアルアートっていって、こう、まあ、アボリジニアンの独特なデザインをしていると、うん、かっこいいですよね。これかっこいいですね、かっこいいですね、面白いね、見ないですね。なんか少しっぽい洋服の素材みたいな素材してますね。なんかバーバリー的な感じもしますね。逆にこう洋服をシンプルに合わせて、こういうのは足元に置いてみてはどうでしょうか。これエアマックス97ですね、97プレミア、まあ、これ少しお値段はありますけど、うん、ここエアマックスゾーンですね。これとかもかっこいいと僕は思うんですけど、結構、うん、エアマックス 270PRM ですね。これ270って書いてありますね、うん、どうでしょうか。アッパーがレザーですね、これね、はい、普段はニット使いなんですよ。だけどちょっとプレミア感出ててレザー使いになってるから、少しこう綺麗な格好でもこういうスニーカーを履くっていうのが今最近流行ってる。あ、そうなんだ、ね、うん、白い感じで綺麗な感じいいよね、うん、このナイキのスウォッシュマークもベルクロのところがなんか立体的になってて可愛いですね。120ドルで買います。でしょうか、はい、これめちゃくちゃ軽いですね、これね、ナイキリアクト ISPA、まあ、ちょっとこうアクティブな外靴って感じはしますけれども、こういう少しワイルド路線で足元にこういうのを置いておく。で サイドにこう昔のエアフットスケープっていう靴があって、これのまあ、少しこう紐がサイドに寄ってると、うん、まあ、こういうデザインですね、はい、それを少し受け継いだのかなという印象ですけど、これかっこいいと思います。そのまま登山に行けそうな感じだね、うん、このタグがすごくかっこいい ISPA、うん、はい、ここ全部一体がもうエアマックス720ですね、はい、いろんなカラーリングが置いてあります。フルレンズのビジブルエアですもんね。エアマックスシリーズっていうのは、うん、なんかこの空気が入ってる透明なので、そうっていうのがエアマックスシリーズ。そうです、これがエアです、はい、エアマックスシリーズのエアです、うん、まあ、一度こう履いてみるとね、すごく履き心地がいいから、結構もうハマっちゃうかもしれない。このブラックとかどうですか。ブラックとか、ブラックハイテク素材だけど、モノトーンだから、まあ、合わせやすいっちゃ合わせやすいですね。近未来的な感じ。近未来的ですね、うんうん、かっこいいと思います、うん、この辺面白いですね。これなんかデザイン的にもかっこよくないですか。これこれもエアマックスシリーズなんですか。これもそうですね、ナイキエアマックス720サターンですね。まあ、かっこいいんですけど、これはちょっと履きづらそうっちゃ履きづらそう。でもこれを例えば、まあ、普段使いした時に少し細身のパンツとかに合わせて、うん、足元ボリュームパスっとみたいな、かっこいいかもしれないですね。面白い構造してますね、このボタンが、まあ、アンクルのところにもなんかこうレーシングっていう特殊な
インジが入ってますね。アッパー全体はレザーですね、これね。好きですね。個人的には結構このデザインは好きです、はい、かっこいいと思います。ただ難点はやっぱりちょっと履きづらいんじゃないかなというところですね。それはどういうところが履きづらいそうなポイントですか。まずボタンがついているのと、いちいちここを開け閉めしないと多分いけないわけですからね、で紐を閉めるんだけど、なんか中もちょっとこうインナーが複雑な感じになってますね。でも柔らかい、素材としては柔らかい。これあれなんですかね、こうレーシングバイク用の靴だったりするんですかね。あ、なるほどね。でもすごくよくできてる靴ですね、これね。構造としてはなるほど、クオリティもすごく高いと思うし、これで100ドルはまあ安いかなと思いますね。まあ日本じゃこの価格じゃ難しいですもんね。あんまり見たことないですね、はい。これナイキ SB ですね。エアフォース2ローっていうことみたいですね。エアフォース2、なかなかエアフォース1はよく聞きますけど、エアフォース2っていうモデルみたいですね。ただ全体がジーンズ素材、まあ、ここにこうまあ可愛い柄が入っている、ベルクロが赤いナイキの感じですね。エアフォースシリーズっていうのはどういうのが特徴なんですか。やっぱりあのシンプルでこのスウォッシュが入っていて、まあその価格帯としても手が出やすい。ただシンプルな形なだけにいろんなアレンジができるので、例えばいろんなところとコラボレーションしたりするので結構いいんじゃないですか。僕はまあそのシンプルさが良ければおすすめしたいと思います。まあ、ちょっとねボリュームがあるんですよこれね。だからもうちょっとこう細身の方が僕は好きです。うちの奥さんが好きそうな柄ですね。いいね、これね。これは、かっこいいと思うし、このピンクのソールも可愛いですよね。ね、ちょっと下が少し独特な感じで、スウォッシュがレザーですね。45ドル、なかなか価格としても手が出やすい、やっぱりテンションが上がりますね。ここはやっぱね遠くまで来てるから、本当にどこまで来てるから、じゃこっちからやりましょうか。まずソルジャーめちゃくちゃ安いですね。70ドルですね。ソルジャー12、結構最新の、まあ、レブロンセカンドラインですね。レブロン16っていうのが一番、メインストリームとしてるんですけど、セカンドライン着物なしバンドスラップ、まあ、これ本当に中靴なんでタオルって感じではないです、まあ、でももちろん外で履いてもかっこいいと思います、なるほど。これコービーアンプロットのホワイトなんですけど、この価格はめちゃくちゃ安いです、ね、90ドル。ちょっとマイサイズだったらこれはちょっと検討したいですね。この価格で手に入るのはまずないです、これは何がすごいですか。これはまあ元々コービー、ブライアントという超有名なレジェンド選手の元々コービーシリーズの1なんですけど、まあ、何十年も前、まあ、昔の方がこれを現代風にリバイバルした靴と言われています。これ日本ではあんまり流通がなくて、それでやっぱり定価以上で手に入ることがあっても、まず定価で手に入ることはちょっとなかなか難しい。そうなん、靴にもかかわらずここではアウトレット価格で売っているなるほど、非常にありがたいですね。なんかマイファイズがありそうでないかな。でもジョーダン18レトロじゃないですか、これ全部ここにあるやつ。ジョーダン18レトロですこれ。うわー、こういう売られ方をしてるとは。ここはちょっと興奮しますね。冬に履くような、まあまあ素材はですね、あったかそうなスズバックなんですけど、これは本当にジョーダンシリーズの中でも、まあなんていうかこうずっとラインとして出て続けてきた18ですね、ジョーダン18の復刻版の。でもこの色とかもですね、まあ、いろんな色出てるんですけど、あまり見たことない。オレンジ色、今日の一押しじゃないでしょうか。これはちょっとこの売られ方に結構僕興奮しましたね。こんなにたくさんジョーダン18売ってるんや。あまり売ってるようなシリーズじゃないの。そもそもやっぱりジョーダンシリーズの、正規のジョーダンシリーズの
レトロが売ってるっていうところが面白いと思う。あ、そうなんだ。面白いと思う、うん、だし、ほら、今までみたいにジョーダンなんとかジョーダンなんとかってね、ジョーダンのシリーズの中の要はエトセトラモデルなんですね。あ、そうなんだ、うん、そう、これは熱いですね。今日の一押しです、これ。今日の一押しです。一押しです、一押しです。はい、ここにもプロトロさんが発見しました。このプロトロ見たことないですね。アシンメトリックなデザインし、あ、でもプロトロ自体がそうか、アシンメトリックなの、うん、でもこの色は僕見たことない。サイズが10ハーフか、欲しいな。あとハーフサイズ探したらもうこれはちょっと欲しかったですね。ゴビアンプロトロかっこいい。いいですね。いいですか、僕の普段の履いてるような、ね、普通の靴よりもクッション性が良くて、で正面から見るとこれ真っ白なんですごい爽やかな、ね、真っ白だとやっぱりちょっと寂しい感じがあるけど、このオレンジのところがやっぱりね、ワンポイントがあるのですごいおしゃれな感じ で今日結構しっかりしてきたズボン履いてきちゃったんですけど、それにもなんかね、合うかもしれない。なんかでもなんか歩く感じがなんかいつもと違う。ああ、いい。違う。周りの声って働くかな。ジョーダン18ですね。ホールド感いいね、これホールド感いいですね。やっぱりジョーダンシリーズはいいですね。履き心地もいいし、ホールド感もいいし、まあ、ちょっとね、トッピネイをしてますけど、奇抜な色してますけど、まあ、これを例えば少し細身のパンツに合わせたりとかして、うん、これは大体中でも履けると思うし、普段使いでも履けると思うんですけど、ちょっと素材感としてはやっぱり屋内用だとちょっと厳しいかもしれない。摩耗しやすい素材。ああ、でもなんかあれだね、すごくおしゃれな、ちょっとおしゃれ感、おしゃれ感が、いいなこれ。お題にかなふんのなんかこうきらびたってる感じがなかなかいいですよね。なんかそのね、素材だけだとなんかちょっと寂しい感じがある。かなふんのワンポイントですよ。はい、8月のスニーカー配信でまたいいものに出会いましたね。僕はこのジョーダン18を買ってみました、これ結果的に80ドルで買いました、まあ、非常に僕はもう満足です。平原先生も、もう買いました、うん、ちょっと迷ったんですけども、やっぱり見た目も非常にかっこいいですし、ハリウッドもなんか今まで持ってる靴がだいぶ近かったんで、思いっきりちょっと高い、まあ、初めてのスニーカーというか初めてのナイキのスニーカーですね、まあ、仲間入りしたということで、ぜひちょっと日々学んでてみて、スニーカーのエアー感をですね堪能してもらいたいと思います。はい、じゃあまたスニーカー配信来月もやってみましょう。またぜひ撮影してください。ありがとうございます。じゃあ休憩していきますか。はい。